通の会社員でもセミリタイアってできるの？結論から言うとやり方次第で可能です。ポイントは収入をゼロにしないこと。セミリタイアは完全に働かないのではなく、働く量を減らして生活するスタイルです。例えば会社員として働きながら貯金や投資で資産を作り、ある程度貯まったら仕事を減らす。その後は副業やパートなどで収入を一部確保しながら不足分を資産で補います。この形なら全てを資産に頼る必要がないため、必要な金額は大きく下がります。つまり特別な才能がなくても収入資産の組み合わせで現実に近づけるのがセミリタイア。お金持ちだけの話ではない。設計次第で誰でも目指せる。これがセミリタイアの本質です。他にも知らないと損するお金の話発信してるのでフォローしてね。